現在県内は大気の状態が非常に不安定となっています。明日午前中にかけて落雷や竜巻、急な強い雨に注意してください。低気圧や前線上に暖かく湿った空気が流れ込む影響で、県内は明日午前中にかけて大気の状態が非常に不安定になる見込みです。落雷や竜巻などの激しい突風、急な強い雨に注意が必要です。また、発達した積乱雲が近づく兆しがある場合は、建物内に移動するなど安全確保に努めてください。